アロハチャチンこと佐野千秋です、皆さん今日はもうサムネイルの通りネバネバデトックスアイを作っていきたいと思います。ちょっと昨日食べ過ぎちゃったなとかね、体ちょっと重いなって時にね、これを食べるとデトックス効果もあるので、ぜひね簡単に作れるので皆さん真似して作ってみてください。はい、今回のネバネバの材料、大根、きゅうり、めかぶ、長芋、なめこを使って作っていきたいと思います。そう、きゅうりはね切ってこうやってやるとね、で白い泡が出てくるので、これでアク抜きが簡単にできるらしいので、皆さんぜひねこれだけでえぐみがなくなって美味しくなるのでやってみてください。では材料を切っていきます。よいしょ、ちっちゃいね角切りをしていきます。小さめな、ちっちゃめなら何でも OK って感じで半量使いました。よく煮切ったものを入れます。長芋、長芋もきゅうりと一緒でちっちゃい角切りに、はい、大体角切りになったらこれも容器に入れていきます。大根も切って入れていく。よいしょ、大根もちっちゃめの角切りにしていきます。大根も切ったら容器の中へ、で、めかぶ、これまだ味ついてない状態のやつを容器へ、あとなめこ容器へ、半分ぐらいかな私は、ね、容器にきゅうり、長芋、大根、めかぶ、なめこを入れたら混ぜます。で、なんとなく混ざったらここにめんつゆ大さじ 1.5 ぐらいで、お酢大さじ0.5 ぐらい、お酢1に対してめんつゆ2ぐらいの比率で入れたら、ひたすら混ぜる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 、そう混ぜてネバネバができたらもう完成です。あ、これをね冷ややっこの上に乗せたり、そのままご飯にかけたりして食べて、前日の食事のね食欲を抑えたりしております。絶対箸よりスプーンの方が良かったわみんなはスプーンで混ぜた方がいいよ。いただきます。うま、うん、いろんな食感があるからさ、でネバネバもしてるのですごいお腹持ちもいいと思うので、ぜひねデトックスとして
ん作ってみてはいかがでしょう。冷蔵庫で多分3日ぐらいかな、きゅうりが入ってるから、きゅうりが入ってるから3日ぐらい持つと思うので、ぜひ皆様作ってみてはいかがでしょうか。今日はね、ネバネバデトックスあえの動画を最後まで見ていただきありがとうございました。チャンネル登録、コメント、高評価お待ちしております。それでは次の動画でお会いしましょう。グッバイ。